今日は超簡単でかっこいいイントロの作り方を皆さんに教えちゃいます。はい、皆さんこんにちは。今日もダヴィンチの館へようこそ。皆さん、イントロっていうのを作ったことがありますか？イントロっていうのはそのチャンネルまたはその動画の CM みたいなもので、動画の結構最初の方に5秒から長くても10秒ぐらいかな、こういう短い動画をねポンと挟んで、そのチャンネルの宣伝広告みたいにして使うものです。いい動画を作成している YouTuber さんというのをこのイントロをうまく挟み込んでチャンネルをアピールしているのをよく見かけますけども、まあ、結構難しそうなアニメーションを使っているので、やりたいけどなかなかできないなこれはって思っている方も結構いるんじゃないでしょうか。今回はそんな難しいアニメーションは一切使いません。ダヴィンチリゾルブのフュージョンも一切使いません。エディットの画面でタイムライン上でだけでできるようなこのイントロを作っていきたいと思います。今日は皆さんに2つ紹介します。1つは映像を一切使わず、ダヴィンチリゾルブに入っている素材だけでバックグラウンドカラーを変えたりトランジションを使ってこのイントロを作る方法を1つ、自分で撮った映像などを使ってイントロを作る方法を1つ紹介していきたいと思います。初心者の方でも簡単にできる方法を紹介していきますので、ぜひ参考にしてみてください。それでは早速やっていきましょう。はい、それではやっていきましょう。今このタイムライン上には今もうすでにテスト的に作ったこのオープニングの映像をもうすでに入れてあります。でイントロっていうのはここからですね、ここからここまでの部分ですね、約5秒で音楽をもう作成しました。でこの音楽はもともとこの、もちろんこんな短くはないんですけども、このぐらいの長い音楽になってます。でこれをね5秒に縮めました、まあ、実際には約8秒ぐらいかな、約8秒ぐらいに縮めたものです。この音楽の尺の縮め方っていうのは別の動画でアップしてますので、ぜひこちら、あ、こちらですね、こちらの動画でも参考にしてみてください。それではもう音楽が出来上がったという前提でねお話をしていきます。ここにオープニングの映像があって、この後ろに約5秒間のイントロをつけて本編っていう形になるので、ちょっとここだけをね見てください。さあ今日は簡単オリジナルイントロを作っていきましょう。レッツゴー。はい、こんな感じですね。でここの最初のこの挨拶みたいなこのオープニングの映像の後にここに入れていきたいと思います。まず一つ目は映像を使わないこのイントロの作成方法をやっていきたいと思います。エフェクトをオープンします。でこの中でまずジェネレーターを使っていきます。これをねだいたい音楽の長さに合わせて切り替えていきたいと思うので、多分このぐらいで合うと思うので、これをコントロール C と V で、そうですね、5つぐらいコピーしてペーストします。コントロール C の V ですね、1,2,3,4,5 でこれをねこう重ねていきます。これは重ねても重ねなくてもいいんですけど、重ねた方が僕はかっこいいなと思うので、こんな感じでちょっと重ねていきます。このぐらいにしますね。インスペクターの中からビデオでこのカラーの部分を、そうですね、こういうオレンジっぽい色からにしましょうか。でここも色を変えていきます。2番目、オレンジにしたので、その対照的なちょっと青っぽい色にしましょう。でこれを再生するとこんな感じになるんですけども、ここに今フェードを入れているので、これ実際こういう風にいって手で隠してるんですよね。手で隠して暗くしているので、フェードを入れなくてもうまくいってるんですけども、この手で隠したりしないでやるといきなり切り替わる部分があるので、まあ、そういう場合はね、このフェードをかけてやってあげた方がいいかなと思います。そうするとね、スムーズに切り替わる映像になります。で、ここでトランジションをこの中に入れているので、上の方から、ね、三角形になります。で、次のやつがすぐにこの右上の方から入ってきます。これはね、もちろん好みによって、こういうふうにいろいろと変えてみてもいいですね。例えばこのボックスを使ったり、プッシュを使ったり、ドアを使ったりというような感じで、トランジションをかけてみるのもいいかなと思います。でここの三角形のこういう風に出てくる部分、ここの切れ目がもう少しなんかはっきりと切れ目が欲しいなと思ったら、インスペクターの中のトランジションの中にボーダーというのがあります。でここのボーダーの値を少し変えてあげるとこんな風に線が出てきます。もちろんこれをカラーを変えることもできますし、イーズイン、イーズアウトって言って、イーズインにすると最初はゆっくり入ってきて、でここでスピードアップするっていうような感じで、イーズアウトはその逆ですね。最初は早く入ってきて、あとがゆっくり消えていくというような感じで変わることができます。
はい、そうするとここの部分っていうのは、はい、こんな感じで今パンパンと切り替えましたね。こういってこういって、でこれと同じようなものを入れてもいいですし、プッシュをねこうまあ後ろに入れてあげるっていうのもねありなんで、こんな感じで入れてあげてもいいかもしれませんね。そうするとこういって今度こういう感じで色が変わっていきます。でここの部分がねちょっとなんか早いなと思ったら、ここら辺の長さもちょっと変えてあげると、こういってこんな感じで切り替わっていきます。でこういう風に加えて再生すると、はい、こんな感じになんか結構かっこいい、こんな感じのイントロがね、最初のイントロが出来上がりました。同じようなことをもう一回繰り返したいんですけども、そのままやると面倒なので、これを一回コピーします。コントロール C でコピーします。でここでコントロール V でペーストします。でそうするとねこんな感じで一個出来上がりました。最初の部分が出来上がります。ちょっと見てみましょう。でここら辺のトランジションもね、こういうトランジションを加えてみたり、螺旋、あとここら辺のトランジションもね、同じものが来たらもう面白くないので、こういうのもね変えてもいいかもしれませんね。でたまにこういうところも変えてあげたいと。でここら辺の長さをもう少しね、この音楽に合わせて伸ばしてあげてもいいですよね。少しこういう感じで伸ばしてあげたいと思います。まあ、最終的にここら辺の音楽に合わせてやってあげればいいので、まあ、ここら辺まで持ってきてあげてもいいですね。で最初の部分は早く、次の部分はねこんな感じで少しだけ飛ばしてあげる感じですね。で最後ちょっとねドーンって言ってるところフェードをかけて終わらせていきたいと思います。こんな感じでいいと思います。ただねこのままだと何も面白くないので、ただバックグラウンドカラーが変わってるだけなので、ここにねタイトルでテキストを入れてあげます。でテキストにもいろんなものがあるので、もういろんなものを組み合わせて作っていきたいと思います。例えばですねこれ入れてみましょうか。もうこれも本当にねもう自分の好みで入れてみてください。ただねタイトルというかね文字なので、まあこんなに早いテンポではね、見てる人も全然何書いてるのか全然わからないので、まあそこら辺はうまく調整してみてください。こういってイントロ入って編集ダヴィンチと、なんとなくかっこいいかなと思います。はい、こんな感じになりました。もう少し何か加えてあげましょう。ここに二重に重ねてあげたいと思います。まあ位置をずらしてあげます。少しこんな風に大きくして、アニメーションを作ってあげます。今皆さんが見ているこの動画というのはダヴィンチの館というカテゴリーで作ってますので、ダヴィンチの館と打ちます。はい、いいですね。こんな感じでいきましょう。ここの間にもう一つ何かを入れてあげたいので、そうですねこれでも入れてみましょうか。こんな感じで動画編集と入れましょうか。はい、それではちょっと出来上がったものを見てみましょうか。いきます。さあ今日は簡単オリジナルイントロを作っていきましょう。レッツゴー。はい、どうですか。あとはもうここら辺を、うまく音楽に合わせて、それぞれの音楽に合わせて、ここら辺の調整をして、でね、あとはね、ここのトランジションの部分を、この配置というところをね、少し調整してあげます。例えば、まあ、ここの真ん中にしますよね。そうすると、こんな風になりました。で、こうすると、ここがスライドしていくのが、スライドして、またスライドしてって、こんな感じで、スライドをね、重ねてやることができます。ここのトランジションもそうですね。ちょっとトランジションを重ねてあげます。そうすると、こんな感じで、こういって、ここで、こういう感じのトランジションになりますね。はい、こういう風にしてトランジションの配置を変えたり、あとクリップの長さを変えたりしてあげると、また全然違うオリジナルのこういうイントロが出来上がります。ね、あの音楽に合わせてここら辺のイントロをどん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 変えてあげるとね、また面白いものが出来上がります。
ではこれを応用して今度は自分で撮った映像をはめてみたいと思います。映像でする時っていうのはここに今バックグラウンドカラーをねこんな風にジェネレーターのカラーを並べましたけども、こんなにすると映像の方では何をやってるか全然見えなくなってしまうので、ここまでねたくさんは重ねません。映像の方でね今じゃあこれからやっていきましょう。丸々ここをねコピーしてこの後ろで一回作りたいと思います。はい、今ここにね一個コピーしました。じゃあここに自分で撮った写真とかをね今度はめていきたいと思います。まず縦の写真をいくつか入れていきましょうか。で横がこう縦で撮ってるんで当然横がこういうふうに切れます。でこれを利用して3枚ぐらいに重ねていきたいと思います。まあ、今回はこのテンポに合わせてポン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 と映像を出していきたいと思うので、まあこんな感じでやっていきましょうか。そうするとこういってでこう切り替わってこういくんですけども、これだと同じような配置になっているので、ここの配置をちょっと変えていきます。でこういったところでこの位置を変えてこんな感じで入れていきましょうか。もう一個もこんな感じにしてみましょう。でこれで3枚の絵が音楽に合わせて出てくる感じになると思います。はい、こんな感じですね。次はこんな映像を入れていきたいと思います。でここら辺でもまたこのぐらいで切っていきましょうか。で長さを最終的に合わせるためにそうですね、こういうカメラの、ね、写真ですね、これね、こんなのも少し入れてみてちょっと一回流します。もうあと2つぐらい欲しいですね。ここがちょっと長いんでこれに合わせたいんでこれ入れてみますか。これだとも、う一個欲しいですね。こんな映像もちょっとレンズを触ってるような、このチャンネル結構あのカメラとか、動画編集とか、まあそういうガジェットとかね、そういうチャンネルなので、まあ、こういう映像も入れてあげてもいいかもしれませんね。あとはこれを並べて音楽に合わせてクリップ自体の長さを調整していきます。あ、いいかもしれませんね。これでね、こんな感じでいきましょう。で最後このドーンっていう音に合わせてちょっとフェードアウトする感じですね。はい、こんな感じでいいと思います。ここをもしねこういうところの切り替えをね、トランジションを入れてもまた面白いかもしれませんね。さっき入れたそうですね、三角のトランジションでも入れてみましょうか。まあこういうトランジションはあまり多用したくないという方もいるのでね、僕もねあんまりこのトランジションっていうのはあんまり使いたくないんです。好きじゃないっていう人はねこんなの入れなくてもいいと思います。まあ今回はちょっとデモンストレーションみたいな感じで入れてみました。これでいってみましょうか。さあ今日は簡単オリジナルイントロを作っていきましょう。レッツゴー。はい、まあこんな感じでちょっと作ってみました。これを基本に考えてね、いろんなこのちょっとしたクリップの長さを変えてみるとか、トランジションを入れたり、トランジションの場所を変えてみたり、そうするとねまた全然違ったオリジナルのこういうイントロが出来上がりますので、ぜひこれも試してみてください。はい、ということで今日はイントロを作っていきました。実際にはこれちょっとしたアイディアです。全然難しいことなど何もしてません。タイムライン上のこのクリップの長さを変えたり、インスペクターの数字を変えて自分なりに作成するともっとかっこいいイントロが出来上がりますので、今回のやつをちょっとベースに考えてみて、オリジナルのイントロを作ってみてください。はい、それではね本日のダヴィンチの館これで終了します。また次回の動画でお会いしましょう。それではさよなら、バイバイ。